もこんにちは、稲中妻です。はい、本日も YouTube やっていきたいと思います。はい、ついに半袖になりました。半袖ですね。もうこんな時期なんだなというお話でございますが、いや、暑くなりました。夏は大好きなんですよ。ビールも美味しいし、本当にいいなということで、まあそんな感じで、時代の、季節を感じるとともに YouTube の配信をしていきたいなと思います。はい、では本日はですね、英語への情熱が高ぶっているという話をしたいと思います。流しやってるんですよね。流し、毎週水曜日と土曜日に回ってるんですけども、水曜日、心斎橋でやってるんですね。心斎橋でやってますと、いろんな人が聞くんですけど、結構若い人が多いんですけど、それ以外に外国人がすげえ多いんですよ。外国人の方が来ていただいて、お店、沖縄バーのティーダというお店なんですけれども、そこで外国人の方が、いらっしゃって、今までお会いしたのが台湾人、韓国人、中国人、アメリカ人、フランス人、フランス人、あとなんだろう、アルゼンチンの人、あとフィンランドの人とか、いろいろいたんですよ、本当に。っていうのいろんな方がいましてですね。で、それで、会話をしていくんですけど、他の国、フィリピンの方もいました。他の方はいるんですけど、やっぱ英語ってやっぱすごいなと思って、やっぱ公用語としては最強だなということがあるので、で、お店の方とかもやっぱそこの英語でいろいろやり取りとかしてるんですよね。で、あとお客さん同士でやってるんですけど、で、そういうのがあって、やり取りして、すごいいい雰囲気なのだなとか思いながら、そこで流しとかで歌うんですね。で、やっぱり外国人の方が多いんで、外国の曲を歌うんですよ。例えば、Hey Jude とか、Don't Look Back やアンガーとか、あとバックストリートボーイズの、I won't desire away っていう歌とか、あとクイーンとかも歌うんですけどね、Don't stop me now とか歌うんですけど、ホテルカリフォルニアとか、そんな歌いますと、コングラチュレーションみたいな感じで、ものすごい喜んでいただけるんですよ。わー、very good, very good, great とか言うんですけど、すごい嬉しいんですよ。で、その後なんかいろいろと言っていただくんですけど、何言ってるか分かんないんですよね。もう全然言葉が分かんなくてですね、全然分かんないですよ、本当に。自分がやっぱり英語分かんないんですよ。私、英語って本当に苦手で、もうセンター試験でも107点とかだったんで、本当は京都大学に行きたかったんですけど、京大もし英語6点だったんですよね。200点満点中6点だったんですけどね。それから英語がすっげえ苦手で、本当に言ってか分かんなくて、本当中学レベルの英語なんですけどね、 B 同士がなんとかという感じで、すごい喜んでいるから、やっぱりそこで会話をして、自分もなんかその喜びを伝えたいし、向こうの喜びをしっかりまっすぐ受け止めたいんですよね。だからその人が喜んでいる外国人の方、マイクとかいたかな、マイクとかリリーとかエミリーとかいるんですけど、ヴィンセントとかいるんですけど、で、皆さんが言っている人が言ったことをお店の方が聞いて、そこから日本語変換して言ってくれるから、このフィルタリングがもったいないんですよね。これだからやっぱ英語を覚えたいなってことで、 This is a plan とかいろいろ発音とかもルーとかアラーとか覚えたい、そんな感じです。好きだぞホームシック、そしてあんたもオールだけヒートテック。